から黄色い線の内側に下がってお待ちください。上り線を電車が通過します。危険ですからご注意ください。危険ですからご注意ください。まもなく上り線を電車が通過します。危険ですから黄色い線の内側に下がってお待ちください。上り線を電車が通過します。危険ですからご注意ください。上り通信が到着します。危険ですからご注意ください。